何その飲み方。お行儀悪いよ。お前だよ。お前だわ。頭が飲んでる。うん。ああ、うまく食べれない。下手だもんね、3歳だから。3歳ですよ。バブー。バブー。絶対3歳ってバブー言わないじゃん。言わない。なんだろうな。あ、やだやだ期だよ、多分3歳。やだ、やだ。え ?3 歳うん、やだ。3歳から5歳ぐらいにかけてはやだやだ期。幼稚園めっちゃ大変じゃん。いや、そうだよ。やだやだ。うん、そう、みんなやだやだ。ご飯食べるやだやだ。食べないやだやだってずっと言うじゃん。お前妹だからわからないんだよ。わからない。あ、そっか、妹いるんだ。妹いるし、いいとこも全員年下。うん。食べ方がわからない。うん、だからさ、食べ方がわからなくて食べれない。もう半分ぐらい今、持ってるだけ。うん。あ、うんうん。ねえ。パヨル。です。やばい。うわ、超綺麗。なんか壮大な感じだもん。うん。あ、これの BGM めっちゃ嫌いなの。なんで？あるゲームの、あるホラーゲームの BGM がこれでもうトラウマ。ああ、ほんとね。なんかめっちゃ怖かった。怖い。怖い。あ、これ怖いよね。一人かくれんぼ知ってる？ぬいぐるみの綿抜いてお米詰めて。そうそうそ